でそれで言うとね、名古屋に味噌カツってあるじゃないですか、で味噌カツも食べてみたんだけど、はい、僕は小さい時からソースで食べてたから、どうしてやっぱソースの方がねいいんですよ、はいはい、でもねエビフライはね、あの名古屋の甘い味噌は合うんです僕は。だからエビだけはなんかね、ちょっと僕のその中でこう、はい、異質っていうの、はい、エビフライソースだからね、みんな他のは醤油なのにでカツはソースなのに、エビフライはあの味噌のあの八丁味噌が合うっていうかね。へだからエビってあれなのかな、キャパが広いのかな、はい、エビ自体の味がうん、エビってすごいなと思ってね。そうですね。まあその話でどんどん行きますとね、はい、あの僕が行ってるね、あの浜のゴルフね、はい、ハンバーグ美味しいんですよ。ハンバーグ、はい、で僕はいつもねハンバーグね、デミグラスで選んじゃうんですよ、はい、どうしても何種類か選べる。そうです。ジョニオはニンニク醤油なんですよ、はい、でこれもねいいんですよ。ニンニク醤油ちょっともらってね、ちょっとかけて食べたらね美味しいんで、次ニンニク醤油で食べてみたら大正解だったんですよ。だデミと、ニンニク醤油を選んだんだけど、もう一つおろしポン酢、これはねちょっと避けてたんですよ、はいはいはい、ハンバーグに、はい、ちょっと自分は合わないな、分かんないんだけど、はい、である日もずっと夏暑かったでしょ、で暑くて、はい、これでデミじゃないなと思ってデミの気分じゃないじゃないなと思って、そういえばおろしポン酢餃子もうまいしなと思って、試しに頼んだんですよ、はい、これがうまい。あ、美味しかったんですか。うまい。ただね、おろしポン酢はねちょっとね塩と同じことがありましてね、このハンバーグの、あー、はい、その性能が高くないと、はい、あ、はい、あの生きてこない。ポテンシャルがあるやつはポン酢おろしすごく合う、はい、でハンバーグがそんなに美味しくない場合でもデミかけるデミグラスソースだと結構いけるのよ。ポン酢もすごいね。すごいですね、うん、それでね、そういうことで言うとね、合う合わないで好き嫌いっていうのあるんだけど、生ハムメロンいつも問題になる、論争になるんですよ、はい、生ハムが、はい、レモン、あ、メロンにかかって、はい、あれ結婚式出るじゃないですか、で僕は両方好きなんですよ生ハムもメロンも、はいはい、だけどあくっつけないでほしいの僕は。ああそうですか。あで好きな人はあのくっついた感じがいいってわけですよ、だからそれは分かるんですよ、はい、だけど意外とね3割ぐらいね別で食べたいっていう人がいると思うんですよ。だから出す時はメロンと生ハムは横に置いてほしい、はい、でお好みでみたいな。そうで好きな人は合わせて食べればいい、はい、そういうね気遣いなんでできないんだろう。いやそうですね、横に置くだけでいいんだから、はい、だから上に置くよりも簡単なんだから。そうですね、別で。そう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 、それを考えてほしいんですよね。きめ細かく持つと少子化を撲滅につながるんですよ、そういう気の使い方が。あ、そうですね。あ、それでね、はい、この間僕お伊勢さん行ってね、はい、お伊勢参りのうどんって柔らかいんですよ、あ、はい、っていうのはね、あの江戸時代からそうなんだけど、みんな時間がなく来てるからさっさと食べて帰りたいって言って、で柔らかいうどんを食べた時に思い出したのが福岡のうどん、はいはいはい、ものすごい柔らかい、これね 6,7 年前に初めて食べたんですよ、はい、ずっとタモリさんに言われてたの、はい、関根君、福岡のうどんはね柔らかくて美味しいんだよって。あ、いや有名ですもんね、あれ、うん、それで僕は柔らかいうどんしか食べられないんだよって言ってたんですよ、はい、で小さい頃から食べてた、はい、で初めて行って食べたんですよ。うまいんですよ、柔らかくて。それでね、でもね、うどん自体がねこのスープを吸っていくの、だから食べても食べても増えるわかめみたいに減らないんですよそれでおつゆがなくなってくるので、やかんにラグビーの水やかんじゃないけど、あのここにだしが入ってて、だしを足して食べる。もう食い切れない。高校生の時だったらちょうどよかったもんね。それで思い出したのが、あ、タモリさんは小さい時から柔らかいの食べてたから、はい、柔らかいのが好きなんだ。で、片や腰の強いね香川県、
はい、さぬき的な。そう、さぬきの人はもうさぬきしか食えないわけですよ。で僕ね、両方美味しいと思うわけ、はい、これね、生まれ育ったところが東京で良かったなと思ったんですよ。あ、僕らが小さい時、お蕎麦屋さんでうどん頼むと、はい、どっちとも取れないうどん出てくるんですよ。別にさぬきのコシはないけど、九州の方ほど柔らかくはない。そうですね、どっちつかずじゃないけど、どっちつかずなんですよ。中立国みたいな。そうですね、衛星中立国みたいな。そうそう。でまた家で作ったりすると、自分で作ったり、お袋が作ったりするとちょっと長く煮たりなんかして、はい、ちょっと九州寄りっぽいのも食べてたし、はいはい、あの自分で作ると時間ちょっと硬いアルデンテみたいなのも食べてたし、でいろんなの食べてたから、僕は両方が楽しめるんで幸せだなと思って。僕一回テレビで広島のお好み焼きと大阪のお好み焼き論争あるじゃないですか。それ関根さんがゲストで出てて、それめっちゃ喧嘩になってるんですけど、関根さんがどっちも美味しいんだからいいじゃないかって。俺言ったんですよ。俺言いましたよ。喧嘩しないでよって、そうですよね、お互い認めようよって。どっちも美味しいんだから。そう、だからお好み焼きとそば入りお好み焼きって言えばいいね。ね、はい、これ結構視聴者みんなそう思ってんだと思って。でもあれ、番組としては喧嘩させるのが好きなんですよね。ああ、なるほどですね、うん、そういう番組があって、はい、まあ、いろんなほら県から県とか地方から来てる人が食を言うわけですよ、はい、例えばあの余ったおでんは次の日天ぷらにしますとか言うと、はい、周りの違う県の人が、とか否定的な言葉を言うの。はい、じゃなくて、うん、一回ね、おでんを天ぷらにするのか、私聞いてるかもしれないよ、食べてみたいなって、なんで先に言えないの。まあまあそうですね、食べてみてから合いませんはあ はい、あるよ。だ、僕はそういう番組嫌なの、相手を否定するっていう、はい、そうですね、番組的にはこうやってほしいかもしれないけど、うん、そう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 。ただね、辛かったのはね、はい、アボリアッツ映画祭って言ってね、はい、フランスとスイスの国境で、スキー会場で映画祭やるんですよ、はい、でその時に僕リポーターで行ったんですけど、あ、話しましたっけ、あのエマニュエル夫人の監督とインタビューしたって。ああ、それ話しますか。はい、あのエマニュエル夫人の監督、はい、芸術家なんですよ。なんか絵も描くし写真家で、で野村真美さんと行ったの僕、はい、で2人で、はい、2人でリポートしたの。その監督30分野村真美しか見てなかった。俺いない、見出されたの。ものすっごいスケベな。で最後白い紙に天使書いて、はい、野村真美に渡して、へー、君に恋したとか言って書いて渡して、最後まで僕と目が合わなかった。そう、野村真美さんもすごいなんかちょっとあれですね、ちょっとね、セクシーでエロいから、はい、だからまあそれは別として。でそこで焼肉みたいにして石が熱くなってるんですよ。その石の上で焼くんですよ、はいはいはい、うわいいな、今日肉なんか食べられるっつって、わーって言ったらソースがねマヨネーズなんです。辛かったなあれ。焼いた肉にこうマヨネーズつけて食べたんですよ。あれなんか欲しいなと思いましたよ。で結局塩コショウあったから、はいはい、塩コショウで食べましたけど、はあ、だからフランスの人はああいう食べ方してんだよね。だから僕はその時思いましたよ。自分は合わないけどフランスの人はこうやって食べてんだから、はいはい、それをバカにしたり否定してはいけない。フランス人怒りますよ。ジェージェーって。